見て見て、このまま帰ってきたよ。はい、公演ありがとうございました。今日はね、あのカイリーの生誕祭でした。夜がで、カイリーになんか夜髪型何がいいって聞いたら、可愛い髪型してほしいって言われて、でミーは頭にハート生やしてほしいって言われて、で、あの1個でも2個でも何個でもいいよって何個でもいいよって言われたから、じゃあハーフツインにしてハート生やそうって思ってこれにしたの。そうだから、ハートにしてとは言われたんだけど、個数に制限はなくて、そうだから私これにしたんだけど、そしたらカイリーのね、あの今年の花冠とまさかの冠すごくない？きっとファンの皆さんにとってもカイリーにこのイメージがあったんだろうね。で、私も2個の方がカイリーっぽいなと思ったからこれにしたんだけど、そうすごくない？そう、カイリーの花冠とお揃いでしたそう2個にしたからお揃いだったの。1個だったらお揃いじゃなかった。そう、たまたまです。すごいよね。ヒルコン行きたかったねえ。新幹線止まっちゃってたね、東海道ねえ。またありがとうね、本当は当たってたのにね。また台風が去ったらぜひ遊びに来てください。残念だったね。コラボカフェって耳のコースだけで、あ、嬉しい、ありがとうございます。そうなんですよ、たまたまだったんです。帰りとよくキープできて、そう、え、ちゃんと帰り帽子かぶってきた。さすがにこのままで街歩けんよ。だから帽子かぶってきて、こうヘニョンってなってたんだけど、こう潰れてたんだけど、ちょっとね、こうやってやったら結構元気になる。そう、私あんまりね、普段ねハートやらなくって、自分でそう、なんかこことかにこう、あ、なんていうの、こう空中に浮くハートはあんまりやらないんですよね。髪の中に入ってるハートはたまにやったりするんだけど、そうだから私空中に浮くハートあんまりやったことなくて、そうでもなんか今日人気でした、このハート。お見送りとかでもかわいいって、まあ帰りのファンの皆さんだからね、きっと見慣れてるんでしょうねてか好きなんだろうね、きっとこの髪型。そう、褒められました。いや、さすがに帽子かぶって帰ってきました。はい、耳なら歩けると思う。いや、さすがに歩けないさすがに。カイリちゃんの例の動画、あ、そう、ようやく4ヶ月の時を経てようやく上げられました。なんかね、ずっとあれいつ上げようかと思っててさ、カイリに許可も一応取った方がいいよなとか思ってずっと載せれてなかったから、このタイミングで、カイリの生誕祭というタイミングで、はい、載せられてよかったです。なんかあれだけ異常にコメント数がめっちゃ多くて私の普段の X のさ、ポストそんなにコメントないのに、あれだけすごい異常にコメントいっぱいでいや、本当に面白い。わかる、あれ超元気出るよね、あの動画見ると。私もチェックで載せるのに、動画さ、本当はもっと40秒ぐらいある動画なんですけど、ちょっとあのいろいろ映ってたりもするから、ちょっと10秒にカットしたんですよ。そしたら面白すぎて、私もさっきからずっと見てる、あの動画本当に面白い。思ってた以上に業者、え、そうなん、農業だったからさ、あの時つなぎ着てて、そうなんです、想像、しかもあれでね、襖持っちゃってるからね、すごい業者にしか見えないのよ。すごい面白いの、本当に本当に。しかもさ、どうしてって言ってるのめっちゃ面白いですよねねえ、ありえないんだけど、どうしてって自分でいや、あなたがやってんのよって感じ。めっちゃ面白いの、ほんと本当に面白い。いやー、今日のね、カイリーの生誕祭でも、カイリーの面白いエピソードがいっぱい出てきたんですけど、いや、本当に面白かった。見たね、もっときっといっぱいあるんだけどね。そう、あれはね、パウダー、顔のパウダー持ってたね顔のパウダー持ちながらだったね、面白かったパウダーちゃんと置いてた
そう、なんか一回外れた後どうしようって言ってスタッフさん呼びに行ったの思った状態のままで、で多分いなくてねえありえないんだけどって思って戻ってきた瞬間が多分あの動画で、多分あの時外れちゃった後一旦スタッフさん探しに行ったんだと思う確か。本当に面白いバームクーヘン、いやほんと、え、そうなの、これそうなんですよ。あのね、ニキドラでね、ついにご飯に行ってきましてこの前。そう、その話もめっちゃしたかった。もう今日はカイリの面白いエピソードしかしなかったけど、カイリの生誕祭だから。でもね、違うの、もっと面白いこといっぱいあったから聞いてほしい。もうニキドラでね、やっとみんなでお酒を飲めて、そう、超楽しかった、本当に楽しかった。もうなんかすごい幸せだった、めっちゃ楽しかった。そう、エピソードだけで2時間話す、あ、カイリーのエピソード、いやわかる、話せる、本当にめちゃくちゃ面白い、わかる、本当才能、なんかなんであんなに、そう、カイリーは真面目に生きてるからこそ多分面白いんだよなって。狙って面白いことしてもああはならないから、そう、なんかそれぐらい純粋でまっすぐだからこそ、なんか笑っちゃいけないんだけど面白くなっちゃう笑っちゃいけないんだけどね、面白くなっちゃうんだよね。そう今日はずっとみゆちゃん見てます、ありがとうね、気づいてた気づいてたバーベキューのくだり DMM で笑いこらえてるみゆちゃんめっちゃずっといや本当にもうね、この話は絶対にしようって言ってて、もう本当に大好き、本当に大好き、バームクーヘンどうしたらバーベキューっていうのしかも2回も本当に面白かったの。ここで公表しちゃう、食べとく、あ、にそのニキドラでご飯行った時の面白い話、いやーどうしよう、でも食べといてもな、忘れちゃうからなもっとすごい話あるの、いや、カイリーの話はもう多分今日結構したんですけど、そう、もうみんな面白かった、話していいかな話していいかな、ひなが話す前にもう笑い始めてたみゆちゃん、結構ね本当に我慢できなかった。私結構そうだよね、いつもさ公演の MC の時さ、なんか気づいた瞬間にはめっちゃ笑っちゃってんだよね、オチみんなが言う前に楽屋での出来事とか、ちょっとね笑いこらえきれないんだよねいや面白かったそう、耳の面白い話、一緒にご飯行った時の、いや私の面白い話が実はなくてさ、いや、うん、わかんない、なかったと思う。私はね、割と、だってなんて言ったって、私酔っても別に何もないんだもん。帰りは酔ってなくても面白いし帰りは酔ってなくても面白いし、私は酔ってもなんともないから、ないんだよ面白いエピソード全然ないです。いや、なんか、いや本当にそのニキドラで初めてはるかが二十歳を迎えて、そう、初めてみんなでお酒を飲めるようになって、もうここ最近ずっとみんな忙しかった、それぞれ忙しかったから、もう絶対にご飯に行こうって言ってて、そのご飯に行く日を決めて、もうその日が楽しみすぎてみんなおかしくなっちゃっててそのご飯行った前日もみんなでお仕事だったからみんなで集まってたんだけど、したらさ、もうさ、明日ご飯だっていう、明日みんなでご飯に行けるっていうのが嬉しすぎて、みんなもうその前日の去り際なんか、じゃあねバイバイみたいなじゃあねまた明日ねみたいな、もう意味わかんないふざけてた、すごい楽しみすぎて。そう、え、あとなんかその当日ご飯、みんなでご飯に行って、いや面白かった話超いっぱいあるんだけど、私が一番面白かったのは、ひのがなんかさ、もう今さ残ってるニキドラってさ、私とカイリとナナミとハルカとひのじゃないですか。でひの以外は全員新潟出身のメンバーなの。
そうなんだけど、なんかそのたまたま5人でご飯に行ったお店が、まあ、新潟名物とかが結構置いてある系のお店だったのね。できっとひのは普段そこのお店になんかこう例えば家族だったりとか県外のお友達とか多分連れてきてたのかな。なんかメニュー開いて、うん、新潟らしいもので言ったらとちおの油揚げとかって私たちに勧めてきて、いやいやいや、あんた以外全員新潟だよって。しかもこれお酒飲む前の話ね、注文の段階、注文の段階で注文の段階でそれ言ってきて、全員からそうツッコミを受ける三村ひのが一番面白かった、私的には。とちおの油揚げは納豆が一番美味しい。知ってるよ、20年うちら新潟に住んでんだわって帰りが突っ込んでた。めっちゃなんか普段ってさ、いつもさ帰りの面白いことに対してひのが突っ込んでるじゃないですか。そうでもこの時ばかりは帰りがひのに、いや20年も新潟住んでんのよって言ってて、めっちゃ面白かった。本当に面白い。メニューの説明してくれるひのじゃ、そのでもお店の予約も注文も全部ひのがやってくれた。え、本当に面白かった。いや面白かったな本当に。そう、そうひのもね、そう新潟住んでた。そうなんだ。でもそれ以上にもう全員が20年新潟に住んでる人たちだから、本当に面白い。で私その次の日普通にお仕事で、でその帯同マネージャーさんが私たちニキドラを本当研究生の頃からずっと見てくださってるマネージャーさんだったの。だからそのマネージャーさんに、実は昨日ニキドラでご飯に行ったんですみたいな、もう私たちが研究生の頃を知ってるマネージャーさんだからさ、そっかもうみんなお酒飲めるんだねみたいな、絶対楽しかったでしょみたいなことをねすごい言ってくださったんですよ。そうでだからこの話をしたの。日野以外全員新潟出身なのに、日野が新潟の新潟のおすすめ、新潟名物のおすすめしてきたっていう話をそのマネージャーさんにしたら、いや本当に日野ちゃんってそういうとこあるよね、日野ってそうなのよって言ってて、めっちゃ面白かった。いや本当に私的にはこれが一番最高エピソードだと思ってる。そうあとはね、可愛かったのがひのが2期のバッグで来たこと。ひのっていつも公演とかお仕事とかの時リュックで来てるんですけど、そうひのがさ一番最後にさ来たんだけど、ひのが入ってきたら2期のカバンで来て、え待ってわざわざそのカバンにしてきたのって聞いたら、いや本当は最初リュックで行こうと思ったんだけど、いやリュックで行く必要ないなって思ってこっちにしたんだよねって言って、でもそこでわざわざ2期のバッグを選ぶ必要も別にないじゃないですか。だけど2期ドラでご飯に行くからってきっとひのはこのカバンを選んだんだろうなって思ったら、めっちゃ可愛かった。わかる、超可愛くない？私が一番最初に気づいたんだけど、入ってきた瞬間にえ2期のバッグじゃん、超可愛い。いや本当に、でもねみんなでお酒を飲めるようになって、なんか日本酒の飲み比べセットみたいなのが置いてあるお店だったんだけど、それもみんなでやったりとかして、なんか大人になっちゃった。そう大人になっちゃいましたね。すごい楽しかった。でもとってもちょっとでもね、本当はもっと面白いエピソードいっぱいあるんだけど、温めておきたいし、なんかあんま喋んのもなって思うから、ちょっと珍しく、私にしては珍しくちょっと秘密にしておきますね。なんか普通に5人とかで配信する機会とかがあったらめっちゃ喋りたい、その時のこと。ちょっと今私から勝手に話すのはちょっとひのの一番面白かったエピソードだけにしておく。またなんか5人揃った時とかにちょっとこの時の話はしたい。ほんと
当にすごい楽しかったし、なんかずっとなんかはるかが二十歳迎えたらみんなでお酒飲むのすごい楽しみにしてたから、本当に幸せでした、そうだよ、もう全員二十歳超えてるからね。なんか今度は卒業したメンバーも含めてなんかニキドラ集まれる人でちょっと集まりたいなってすごい思いました。ネタ増える一方で消化できない、いや本当にそう、みんな漏れなくみんな面白い。なんかもう本当にその面白すぎて私忘れたくなくて、面白かったエピソードを、なんか5人の LINE グループがあるんですけど、5人の LINE グループで面白かったことをわざわざ書き出してる忘れたくなくて書き出してるエピソード。誰が一番飲むな、でもその時はなんか私も本当はもっとめっちゃ飲みたくて、そう、それこそさ、あの今日の帰りの生誕祭でもそのニキドラでご飯行った後日野のお家に行ってゲームしたみたいな話してたじゃないですか。そう、私次の日朝早い、めっちゃ早いお仕事だったから、朝5時起きだったからさ、私は一次会で離脱して日野の家行ってないんですよ。そう、私以外ってもう4人しかいないけど、そうが、あの日の家に行って私は行かなくて、そう、本当だったら絶対私が一番飲んでたと思うんだけど、ちょっと私はあの朝早かったので次の日、はい、一次会で離脱するぐらい私は全然の飲まなかった。まあ飲んだは飲んだんだけどね飲んだは飲んだんだけどね。そうだってお酒飲むための会じゃん、もうこれは、はるかが二十歳を迎えてこれ飲まない選択肢はないからさすがに飲んだんだけど、そうそうなんですね。私は本当はゆっくりしたかった日野の家でも。そうまた翌日も飲んでた、はい、それは仕事でねそれは仕事で飲んでました、はい、そうなんですよ。昨日スイーツ部のロケでって言ったらすごい日付めっちゃ分かるんですけど肉体でご飯行ったのは一昨日の話で、の夜の話で、昨日は朝からスイーツ部のロケでした、はい、スイーツ部のロケでもお酒飲みました、はい、めっちゃ美味しかった。だから珍しく2日連続で日本酒を飲むっていう、そう、そうなの、またスイーツ部でお酒出てきたの。そうなんですよ、飲む予定だったのかな、台本には書いてなかったんだけどそう、え、いいんですかって言ったらいいですよってなんでまたスイーツ部でお酒、いや、そう、なんかその今回お邪魔したところが、あのそこでなんか限定の日本酒を作ってるっていうのがあって、そうだったらぜひ飲んでくださいみたいななりました。飲みました、美味しかったですそう、昨日はね、すごい大変だったって、めっちゃ食べました。そう、いや、昼間ありがとう、こちらこそありがとうねそう、昨日はいっぱい食べました。そう、いっぱい食べて、結構その日本酒昨日飲んだんだけど、ロケで、それがね、もう終盤だったの、撮影の終盤で、その前にめっちゃ食べてんのよ、めっちゃ食べてて、あ、結構お腹いっぱいだなって思ってたんだけど、その終盤の日本酒を飲んだら全部なくなった。さっきまでお腹いっぱいだったはずなのに、お？え？なんか美味しすぎていけちゃうなみたいないけちゃうなってなって、そう、なんかさっきお腹いっぱいだったのがなんかリセットされました、日本酒飲んだら。そう、すごかったそれは良いです酔って感覚なくしてるえ、でも本当になんかそうスッって消えた。さっきまではなんかもうお腹いっぱいでもうあんま食べられないですって感じだったのに、全然食べられちゃって、そう、まあこれ楽しみですね。
また次のスイーツ部門お楽しみにしててください。わかる。なんで私、しかもさ3回連続とかでさスイーツ部お酒飲んでない？マリナさんの回も入れたら大丈夫？なんかスイーツ部本当に本当にスイーツ部？なんか前回の私から始まり、私のワインから始まり、マリナさんも日本酒飲んで、なんか一体スイーツ部？スイーツ部なのか？いつ頃公開される？9月の2週目と4週目とかかな。はい、9月に公開になります。はい、頑張って編集していただければはい、予定では9月になります。お腹に入ってると悪酔いしにくい。あ、まあ確かにそうかも。でも昨日はだからロケで日本酒いただいたんですけど、その後帰り道は、てかむしろ日本酒飲む前がもう結構お腹いっぱいだったし、朝5時起きだったから眠くて、あ、これ日本酒飲んだら私すぐ寝ちゃうなとかって思ってたんですけど、なんか日本酒飲んだらお腹いっぱいなのリセットされるし、なんか元気になっちゃって、帰り道ずっとスタッフさんとそう喋りながら帰ってきて一睡もしなかった。そう、むしろお酒飲む前の方が眠くて飲んだら元気になっちゃいました。酒場放浪部に乗っ取られる待って、私の相方もういないんだけどなもういないんだけどなそれだけ多いから編集が大変そうは、確かに確かに、いや本当にね盛りだくさんだったから、昨日のスイーツ部のロケ。そう、なんかどこが使われるんだろう、超大作。マリアさんのがね結構長めだったからね、超大作。その日本酒欲しいな。そうだね、じゃあ公開されるのをちょっと、でも日本酒飲む会は後半だったから、多分9月の後半に公開される方かな。1本目ではないかもです。そう、今回もあざといみゆちゃん見られるかな。あー、どうでしょうかねどうでしょうかね。でも今回私は、はい、普通ですよ。むしろちょっとスタッフさんの方がスタッフさんの方が、はい、なんかあざといお口になってた。そう、帰り道楽しかった、超いいいい話になりました。どうしたら頭にハート生えますか？それなどうしたら三つ編みをする？あ、潰れた。飲んだ後の振り起こしを、あ、そうなんですよ。そう、今日ねポジションさ違ってさ、わちゃぐなのポジションで1ヶ月ちょい、先月の24日とか確か、そう先月の24日とかに出たのが最後だったので、このポジション1ヶ月ちょいぶりだったんですよ。でも本当にさ、こうずっとバタバタしてたじゃない。で、あのサマーソングセットリスト公演が終わってからのこの1週間で、あとシングル発売もねあったから、で涙が枯れるまでそばにいるをさ初披露だったじゃないですか。でそれもちょっとフリーを入れたばっかりだったから、一旦その初披露が終わるまでは置いとこうって思って、だからその28にリリースがあって、29、30の2日間でこのわちゃぐなのポジションを思い出して、今日の31日の公演に臨もうと思ってたんですけど、そうで、そうで本当は29、30もともと休みの予定だったんですけど、スイーツ部急遽決まって、そうだから
あの29、30で2日間でこのお茶粉のポジションをやろうって思ってたのが、30が水通部になって、でしかももともとは2日間お休みだったから29はゆっくり休んで、30日になんかその松パーとかなんかいろいろ予定を入れようと思ってたんだけど、それを全部その30日にもともと入れてた予定を29に移しちゃったから、そっちは29はお休みなんだけど、プライベートでめっちゃ詰め詰めにしすぎて29、30めっちゃ忙しくなっちゃって、まあ自分が悪いんですけど、そうだからあの本当はその29、30でこのわちゃごなのポジションを思い出そうと思ってたのに、すっかり忘れていて、忘れていてね、あの29に予定を詰め込んじゃって、うわやばいつ覚えようってなって、そうだからネイルやってもらってる時、スマホスタンドがさあるんだけど、そのネイルのテーブルのとこに、そこにスマホ置いて立ち位置表と動画開いてネイルやってもらいながら立ち位置表とにらめっこして覚えた思い出した。そう29はで、30日はロケ終わってからあの帰ってきてお風呂入って、なんかもう寝ぼけながら、さすがにやばいと思って、その立ち位置を見て、まあ覚えられ初めてのポジションじゃないから、まあ、見て思い出せはするけど、さすがにちょっと練習しといた方がいいなって思って、寝る前にちょっと体を動かして練習してたそうなの、久しぶりだったからね、ちょっとドキドキだった。そう、やらなきゃいけないことはそのこのわちゃごなのポジションを思い出すっていうことでした。絶対やんなきゃでしょ、じゃなきゃ今日公演出れないから。そうだからもう絶対に覚えなきゃいけないと思ったし、夏ブロックは2回目だったので、そう思い出さなきゃと思って、でもねこう奇跡的にあのポニシューは普段私がいつも出てるポジションとわちゃごなのポジション新芽なんですよ。振りがちょっとほぼ一緒で歌いも変わんないから、そうちょっと上下の振りが変わるところがあるから、それを見るぐらいで立ち位置もほぼ変わらなくて、それだけが本当救いだから、めっちゃ覚えやすかった。そう立ち位置変え、帰りのお手紙のどっちか、あ確かにね、帰りのお手紙書く可能性もあったかもね。そうでも帰りのお手紙は去年生誕祭で書かせていただいたので、そう、ね、29年すごく我ながらすごかった、めっちゃ詰め詰めに、はい、予定入れました。あじゃがな完璧だって、ありがとう、よかった、めっちゃ久しぶりだった。そう寝ぼけながらだったけど、ちゃんと頭の中入ってたみたいそう夏ブロック2回目でした。ハートもらえて嬉しかった。ああ嬉しい、ありがとう、こちらこそ。あちゃがの衣装似合って、嬉しい、ありがとうございます。そうでも今日ちょっと夜はね、頭にハート生えたあちゃがなだったから、そうでも昼はねあの勝ち盛りにしました。そうやっぱあのあちゃがの衣装はそういう系の髪型がすごい合うよね。そうあちゃがの衣装が一番好き、わかる、あのセンターの衣装ほんとかわいいよね、大好き。立ち姿綺麗だから違うのに、あ、ありがとうございます、嬉しい。そうなんです、ハートと高めツインのユニットになってた。あ、夜？確かにそうだ、そうなんか今日の空き缶が私と帰りとあと昇格した3期生3人だから、そうなんかそれがすごいエモかったって、はい、結構ファンの方に言われましたね。そう昼公演の空き缶であれやったね、あ気づいた、気づきましたか。そうあのこの前マシモカホさんに会ったから、あそうなんですよ、あ私多分これ配信で言ってないよね、言ったっけ、言ってないよね、そうなんですよ、カホに会って、いや言ったな、いや言ったっけ、忘れちゃった。
そうなんですよ、ご飯行ってきて、あのカフェの次の日、お渡し会の前日、カフェの夜、そうカホに会いに行ってきまして、カホとご飯に行ってきたんです。そう、チャットには載せたんだけど、そうなのよ、久しぶりに。そうなんか、そういうと私なんか今週めっちゃ飲んでる人みたいになんない？大丈夫？ちょっと待って、なんか冷静に考えたら私今週めっちゃ飲んでる人みたいになってるじゃん。たまたまね、たまたまね、たまたまちょっと今週に詰まっちゃったっていうだけの話ね。別にそんな毎週こんな感じで飲んでるわけじゃないから。今更よ。やばい、リリース週めっちゃ飲んでることがバレてしまう。いや、そうなんですよ、カホと久しぶりにねお酒飲んでね。そんな週もあるよね。そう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 。そう、でも本当に久しぶりにカホに会ってご飯に、すごい元気そうでしたよ。てかめっちゃ元気だったよ。でちょうど結構その慌ただしかったサマーソングが終わった頃で、サマーソングのリハがやっぱすごい大変だったから、そう、まあ会う前からも全然ずっと連絡取ってたんですけど、大変そうだったねみたいな感じで、そう、飲んだ方が漏れるからリレース中でよかった。まあそうだね。確かにそうだね。涙袋が漏れたって聞くと前日飲んだって思う。やめて、泣いたかもしれないじゃん。泣いてるかもしれないやん、大泣きしてるかもしんないじゃん。そうで、本当に私めっちゃ焦ったことがあって、そのカホと、まあ、ご飯に行ったのよ、そのカフェのイベント終わりに。でご飯に行って、でもまあカホも今普通にお仕事してるから次の日も朝早いし、まあ、私は全然朝早くなかったんだけどさ、そうカホもお仕事してるし、そうだからまあ結構早い、本当に早い、10時ぐらいに解散したんですよ。そう10時前とかあったのがね、まあいやでもあったのも夜の7時半とか、そうなの。いつもだったら、いつもだったら、今までだったらもう夜中まで、一緒に行った夜中まで、気づいたらさお店にもう誰もお客さんいないみたいな時間まで飲んでたんだけど、新潟に行った時は。そうなんだけど、そうもう10時過ぎとかで解散したんですよ。あ、カフェ行った、ありがとうございます。隣の人コースターミューさんだった。あら、そうね、またぜひ行ってみてください。そうだよ、超健全でしょ、超健全でしょ。そうなんだよ。で帰り、そのホテルだったからさ、次の日も終わった司会で東京だったからホテルだったんですけど、ホテルに戻るのに電車にね乗って帰ったんですよ私。で電車、その最寄りホテルの最寄りの駅にさ電車着いて降りるじゃないですか。そしたらね、電車降りてあのエスカレーターを登ろうとしたら、横からスタッフさんが出てきて、そう同じ電車にねスタッフさんが乗ってて、多分スタッフさんはあのカフェのお仕事、カフェのイベントが終わった後、その お別れしてスタッフさんそのままお仕事されてたんですよ多分。そうでもそのお仕事終わりのスタッフさんとカホとご飯行った後の私が遭遇しちゃって、そのびっくりして、お疲れ様ですって言ったら、でも言うても10時ぐらいじゃないですか、10時過ぎとかじゃないですか、だからこんな時間までどこ行ってたのって言われて、あ待ってどうしよう怖いと思って。でも別にさなんか悪い人と一緒にいたわけじゃないじゃん、むしろさ超知ってる人じゃん、だからあカホと飲んでましたって正直に、てか正直に言った方がここはねごまかしたら怖くない。ごまかしたら怖くない。
だからカホとご飯行ってましたって言ったの。したらあなたたちこんなところに来ても飲んでるのねって言われて、いやいやむしろこんなところに来ないともう会えないんですよってえそう知ってる、お酒飲まなくても生きていけるんだよって言われましたそうもうさ顔が赤かった。でもそんな飲んでないよ私もその時も。だってさ言うて2時間ちょっとぐらいしか一緒にいなかったから2、3杯ぐらいしか飲んでないんだけど、でもまあちょっと顔が赤かったみたいで、そう顔赤いよみたいな飲まなくても生きていけるの知ってるって。はい、でも飲みたいんですよねえ本当にめっちゃドキッとして、あのちょっとほろ酔いみたいな感じで帰ってきたのに超目覚めましためっちゃ目覚めた、びっくりしたそうでも帰り道そのスタッフさんと一緒にホテルまで帰ってきたからむしろめっちゃ安全だったんだけど、一人で帰るよりね。そう酔い覚めました、びっくりしすぎてそう別に悪いことしてない、そう悪いことしてないんだけど、なんかなぜかちょっとこう怒られた気持ちになったびっくりした本当に。いやでも本当に会えてよかった、めっちゃ元気だったそうなんですよ。そう帰り道はだからスタッフさんと一緒に帰ってきました。むしろ私の方が道を覚えてたと思う。なんか駅さ、やっぱあっちの東京の駅ってさすごい道に迷うじゃないですか。あれどっちだっけってなって、あの私は来た道を帰るだけだったから、あ多分こっちだったと思います。全然案内できた私から大丈夫だった。で、まあ、次の日お渡し会で、そう、そうでも今日のさ公演もお渡し会に来て、お渡し会とかカフェのイベントにも来てくださってた方が結構いらっしゃって、そうで今までさは劇場で結構よくお見かけするなみたいな方だったんだけど、そのカフェのイベントとお渡し会でお名前を聞いて今日はしっかりお名前を覚えてたファンの方が結構多かったですね私、うん、私会来だ、そう私会来の方結構いらっしゃって嬉しい、ありがとうございました本当に。そうチャットにも書いたんだけど、そうなんかそのお渡し会の時あのマリナさんとナナミのファンの方って結構劇場でもよく見かけるなっていうファンの方が多かったんですけど、私のファンの方あのもちろん私はみんな知ってるけど、なんか関東の方がやっぱすごい多かったかも。そう覚えるの早い覚えちゃうんですよ。えそうなの、なんかその逆にさこう普段からさそのどこにお住まいでも、まあ、劇場だったりとかどのイベントでもこう飛んできてくれる、それも本当にすごいなって思うけど、そうそうなの。でも私のファンの方は結構その今回のイベントに関してやっぱ告知も急だったし、そう新潟にお住まいのファンの方っていうよりかは関東にお住まいのファンの方がなんか会いに来てくださった。だから劇場とかには普段そんなに頻繁に、まあ生誕祭とかだったら来てくださったりするんだけど、すごい劇場に通ってくださるっていうよりかはたまに、だからあと関東のイベントだったら会いに来ますみたいな方がすごい多くて、そうあとはまあ私がねその自分のファンの方じゃなくても覚えちゃうっていうのが一個あるけど、そうだからナナミのファンの方でもマリアさんのファンの方でもなんか勝手に覚えちゃったのはあるかもしんないけど、そうそうだから多分私のファンの方、お渡し会とかに来てくださったファンの方多分あのマリナさんとナナミとは喋ったことないみたいな
方が多かったと思う。そう、なんかさ、私は結構のファンの方見ただけで、あ、このファンの方はそのマリアさんのファンの方だとか、ナミのファンの方だとかって、まあ、劇場とかでもよく見てるからわかるけど、そう、多分一見、あ、誰のファンかなって二人がなってる時に、あ、まるまるさんみたいな、私だけが知ってるみたいなことが結構あって、そう、なんかだからこのなんて言うんだろう、メンバーそれぞれさ、ファンの方の特徴じゃないけどやっぱあるけど、なんか私のファンの方は結構そうなのかな、なんかそれぞれ皆さん、もちろんね、皆さんそれはどのメンバーでもそうだと思うけどなんかファンの皆さんそれぞれね、住んでるところが違う中で、なんか私すごいいろんなところに住んでる方が多いのかなって思いました。思ったし、なんかその担当じゃないけどさ、新潟のファンの方は新潟にいるときはすごい新潟でいっぱい応援してくださるし、私が関東行ったときは関東にお住まいのファンの方がすごい関東でいっぱい応援してくださるしみたいな、なんかそれすごい、なんか分担制じゃないけど、なんかそれもすごい素敵だなって、そう、なんかそれ今まであんま気にしたことなかったから、今回そのお渡し会で、あ、そういえばそうかもって思って気づきました。そう私会の時にいたミミファン、確かに関東から…え、でしょ？新潟から来てくださった方の方が少なかったよね。まあそれはそうかもしれないけど、そう…そうなんですよ、ワイも一瞬で覚えられたそう、面識あるけど認知はされ…いや、そうだよね、そう、だから私のファンの方、お渡し会とかに来てくださった私のファンの方、私からしか認知ないっていうファンの方が多分すごい多くて、そう、ちょっとでも優越感でした優越感でした。七海推しが今日初めてお見送りでみゆちゃんに名前呼ばれたと言ってた。あ、はいはい、あのすごい思い当たる節が超ある超ある、ずっとめっちゃ見るけどお名前なんて言うんだろうなって思ってたのが、お渡し会で謎が解けた方がすごい多くて、そうしっかり認知してくれてたのは耳だけど一番声でかかったよ。それはだから自分のファンの方の時はね、そりゃもううちも大歓迎で迎えるに決まってるじゃないですか私は知られてないと思う。え、待って待って待って、私があなたのこと知らないとでも、そんなわけないでしょ二人に紹介された時は焦る。そう、むしろね、紹介しちゃったね私。そう、結構マリナさんがマリナさんのファンのこと私たちに紹介してくださってて、まあ、それもあって結構覚えさせていただいたんですけど、そう、だから私はちょっと紹介しちゃった紹介しちゃった。みゆちゃんのそれで2人に CD 回し、あ、そうそうそう、なんかそのそう今回のね、そのお渡し会、もともとさ、なんか渡すメンバーはランダムですみたいな言い方だったじゃないですか。そう、でもなんか実際はその善悪みたいに3人とか4人とかこう一緒で、でも渡すメンバーはなんかその自分のファンの方だったら、じゃあその子から渡した方がもうファンの方も嬉しいよねみたいな感じになって、そうなんですよ。なのでこれがあの誰のファンの方だって気づいたら、その子に CD 渡して、その子からファンの方に CD を渡すみたいな、そういう感じにはなってました、ね、うん。何回か釣ろうとしてくれたから顔に…待って待って、釣ろうとした記憶はあんまないけどあんまないけど、まあでも顔はね、思いますね、うん、誰推しと尋問さ、違うって、だっていつもいるからさ他のメンバーと一緒にイベント、あ、そうそうそう、なんか個別、普段のそのオフラインとかさ、まあオンラインとかも個別の自分の1対1で話すおしゃべり会とかだとやっぱあんま気づかなかったかもしれない。うん、すごい面白かったですね。耳倒しが多いってことで、うーんうーんそういうわけではないんだけどたまたまね、たまたま今回のメンバーが、そう、なんかマリナさんとナナミ
推してますみたいなファンの方結構多いんだけど、私とナナミとか私とマリアさんとかあんまり多くなくて、たまたまね組み合わせのメンバーがそうだったというのがあるから。前にみゆちゃん推しじゃない人がみゆちゃんの前映えてびっくりしてたんだけど、そういつもねなんか驚かれちゃうね。うなんか紹介紹介してたね、だんだん途中から途中から紹介してました。そうお米方式じゃなかったんですよ。お見送り名前呼ばれてびっくりした。覚えたんだってば。そろそろマリアちゃんに覚えられた感じ。なんか覚えてる感じじゃなかった今日のお見送り、そんな気がしたけど、やっぱね覚えるよね。ガタネ推しの方はサヤも推していたって話も、あーまあそういう方もいるよね。知ってる、そういう人も知ってる。僕言ってたらどんな感じになってたの。あでも3人とも推してるファンの方とかもちろんいらっしゃって、そういう方には3人で「はいどうぞ」って渡してた。「はいどうぞ」って渡したりとか「え誰から渡してほしいの?」みたいな、そんな感じでしたよ。3人とも推してますみたいな、夢みたいな人は、夢みたいなイベントみたいな方は そんな感じでした。それはそれですごい楽しかった。あじゃあ順番でみたいな、まだいっぱい来るからまだこれからいっぱい来るから、じゃあ一番最初はマリちゃんでみたいな感じでしたよ、そういう方は。マリナちゃんとサーヤ兼任多い。あそうなんだ。私結構ナナミとかの方がイメージあるけど、そうなんだ。いや、ありました。そうとかでもまあ3人で渡すことが多かったかな、ね。でも劇場でのお渡し会も決まったので、ちょっと劇場でのお渡し会はまだどういう感じになるかわからないんだけど、詳細9月以降に発表みたいな感じなんで、楽しみね。よかったね、本当に私会めっちゃ楽しかったから、劇場でも私会でできるの楽しみだし、やっぱりその関東での私会、東京での私会だったから関東にお住まいのファンの方が結構多かった、私のファンの方多かったので、まあ新潟で劇場でやる時には新潟にお住まいの皆さんにぜひ来ていただきたい。新潟担当としてじゃあもちろん関東の皆さんもはい、劇場まで会いに来てくれる、関東もそうだし関東以外にお住まいの方もそう、ぜひ劇場まで足を運んでいただけるのであれば、ちょっと遠いかもだけどはい、来てほしいです。お見送りの時は緊張しちゃって、みゆちゃんのリアクションが鮮明に、いい全然覚えなくていい。ありがとうね、来てくれて。からあとちょっとで9月だよ。それね、あと40分、あと40分、あと40分で9月になる、怖すぎ、早い。8月本当に記憶ないくらいあっという間に過ぎた。なんかね、濃さとしてはすごい充実してたんですけどね、フェスとかね、シングルリリースとか濃さとしてはすごい濃かったんだけど、なんかもう忙しすぎて記憶が記憶がーって感じでね。受付カウンターだと以前みたいに2人パターン、そうもうあれはそう3年も前の話、ポンコツの時ね、年末やりましたね、グループおしゃべり会みたいなやつね。そう、そんな感じになるのかね、どうなんだろう。新潟担当になるか、え
新潟にお住まいでしたっけ。あ、いつでも新潟担当でお待ちしてますけど。いやすごいよねそれも本当に、にお住まいが新潟じゃないところでもね会いに来てくださるのすごいよね。いやそう話してたのよ3人で。そうさ、ま、新潟とかジャッキじゃなくてそのお渡し会の時もさ、その結構急な発表だったじゃないですか。でもそれでもこう会いに来てくださる方がすごくたくさんいらっしゃって、そうなんかこう人を動かすすごい、愛ってこんなに人を動かすんだねっていう深い話を3人でしてました。だってわざわざさこうお仕事をお休みしてさこう来てくださったりとか、だってしかも急な発表だったのに仕事休みますってなって会いに来てくださったりとか、お仕事の合間抜け出して来てくださったりとか、いやすごいよねって、みんなの行動力がすごいからなんかそれだけ行動できるぐらい愛があるってすごい。もちろんねいくら愛があっても行動できない方ももちろんいらっしゃると思うけどさ、こうお仕事とかお休みしたり難しいと思うけど、そうだからすごいよねっていう話をしてました。その時はまた新潟行きます。ありがとう待ってるね。私会楽しみ。1年の3分の2だからもう、え1年ってあと3分の1しかないの。怖い怖い怖い。20代はあっという間に過ぎる。いや分かる、刺さりました。私もだって同い年だからさ、帰りとさ今日のね帰りの生誕祭マリナさんからの手紙の最後にそれがあって、私も今年24だからすごい刺さりました。声前に送ったチャット見てってさすが、はいもちろんです、見てますよ。そう用事もあったけど仕事休みね、ありがとうね本当に。またとない機会だと思ったから、いやすごい。でも確かにねこうなかなかねできなかったもんね、ああいうイベントね。大休の日変えたもんね、ありがとう本当に。そうさせたのはみゆちゃんたちなんよ。いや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 、すごいよ本当。そうだからスーツ姿の方とかね多かったね。私かい、その子のために行動すればするほど好きになる。素敵素敵本当に。仮病を使うこともあります。大丈夫2週間すればオフラインねえ。そうなのよ、またオフラインね。そうちょっと最終締め切りも終わっちゃったんですけど、でももう多分さ次からさ当日券あるよね現地でねと思うので、発売されてるし、はい、もしちょっと買いそびれちゃったなとか、そうそれこそお渡し会きっかけでちょっと気にしてくださった方とかいらっしゃったら遊びに来てください。遊びに来てください。みーちゃんの誕生日まであと2ヶ月ちょっとで、早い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 。まあでもね、そう今日のお昼公演の自己紹介 MC でも話したんだけど、その23歳の生誕祭の時に言った目標はもう2つとも叶って、そう今ねそう一瞬の花火がリリースされて、一瞬花火もリリースセンターになるっていう目標を叶えた一瞬の花火も今リリースされているし、ビスモデルになるっていう目標も叶えたビスも昨日から発売中なので、なんかこれがなんか同時に並んでるのめっちゃすごくないですか。いや本当になんかそれぞれの夢をこう叶えた時に、あすごい頑張ってよかったなって思ったけど、でもなんかこう2個が同時にこう並んでる時にそれをすごい強く思ったかも。あ本当に23歳の目標どっちも叶ったんだみたいな、すごい感じましたね。本当に嬉しいですね。
今日の生誕祭カイリーさんがメンバーから好かれているのがそれ、いや本当よ。でもそれぐらいカイリーがねみんなのこと本当に大好きで、そうもう本当にメンバーのことを一番よく見てる子だからだと思いますよ。そう早いということは充実している証拠。いや本当でもそうだね、超充実してたもんね本当に。渋谷の地にみゆちゃんとの思い出刻みました。やった渋谷で刻んじゃった。長岡行くことにしまう。嬉しい、ありがとう、待ってます、ありがとう。告白の、あ待ってやばい、告白のセリフまだ募集してなかった、絶対やんなきゃ、絶対忘れてる。とりあえず8部は完売だった。あ本当にありがとうございます、嬉しい、楽しみにしてます。9月は公演少ないから夏ブロックもそろそろ、あそうなの、それこそ夏ブロック、あ間違った、夏ブロック、秋ブロック次何やりますかみたいなアンケートがちょうど来てました。もう出したんだけど、出したよ、何になるかね、これメンバーみんなに聞いてて、秋ブロック何やる、 何やりたいですかみたいな案、これを多分集計して秋ブロックの曲が決まるから、そうまだね決まってないんだけど、そう何がいいですかっていうのは来てた。だからそろそろ夏ブロックも終わりが近づいてきてるかもしれないです。終わりの足音は聞こえてきてる気がする、うん、まだいつが最後とかいつから秋ブロックとか聞いてないけど、うん、ねえ有言実行の極みです本当に。いやでもさ、その生誕祭で言ったその2個の目標ってさ、めっちゃでかい目標2個じゃん、叶えられたらいいなぐらいのレベルのさ、でかい話を2つだったのに、なんかその2つを両方叶えられたっていうのはすごい、それぐらい23歳充実してるってことだなって気がしますね。あそう、それでそうなの、ちょっと話戻しちゃうんだけど、スイーツ部、昨日のスイーツ部で、あのまあ日本酒も確かに飲んだけど、その前にめちゃくちゃ真面目な話をしてる。なんか今回のシングルの話だったりとか、今後のグループのことに対してだったりとか、まあそのシングルのセンターになりました、まあおめでとうございますみたいな、そのセンターになった時の心境とか、なるまでのこととか、なんかまあね今こうリリース期間でいろんなこうインタビューとかもさせていただいて、まあいろんな記事でもなんかセンターって聞いた時どうでしたかみたいな結構質問あったりするんですけど、やっぱりなんかそういう普段の取材とは違って、スイーツ部のいつもなんかいつもなんなら普段の私たちをもう昔から知ってくださってるスタッフさんたちだからこそ話せる話だったりとか、割とそういう深い話も実はちゃんとしてて、スイーツ部それは多分1本目の方に入るかな。結構本当に真面目な話をしたし、なんかみんなに見てほしいちょっとみんなに向けた言葉も結構あったりするので、そうみんなにも見てほしい、その私が23歳、これだけこう夢を叶えられたその理由みたいなのがそこに詰まってる気がします。真面目な話ちゃんとしたから、スイーツ部ちょっとね楽しみにしててください。小屋にビス買って、ありがとう、そうお見送りでも結構ビス買ったよって言ってくださる方が多くて嬉しかったです。うん、そう何にしました、あ秋ブロックやりたい曲ですか、それは内緒ですよ。なんかねその1人2曲送ってくださいって言われたから2曲送りました。逆に何だと思いますか次の声スケジュール出たらブロック変わりそう、いやどうなんだろう、そうなんて言ったってさ、9月も結構忙しいじゃない、9月も割と毎週さフェスがあるじゃん、輝きもあるしアットジャムもあるし、そうなんですよね、だからなんだかんだまた毎週さ何リハをやるみたいな1週間になりそうだから、でそうなると秋ブロックのリハはいつやるのみたいな、秋ブロックはいつからでそのリハはいつやるのみたいな感じだから、結構なんか
予定、この先の予定が見えない、9月の予定が全然見えなくて、でもまあ9月中には変わるだろうね。夏のうちに行けるかな、ぜひ。多分9月中には秋ブロックに変わっちゃいそうな気がするから、ぜひ来てほしい。一緒の花火公園でね、やりたいんですよね。やらないかな。なんかそのあの別、もともと最新シングルだからって言ってあの別を入れてたんですよ。だからね、最新シングル変わったから、このタイミングで秋ブロックと同じタイミングでなんか一瞬の花火やってもいいんじゃないかなと私は思っているんだけどね。やれたらいいな。そう、他の48グループの曲かもしんないし、まあ NGT の秋曲ってあんま聞いたことないですからね。そうだね。シュシュね、いや今日シュシュ投げたんですよ私、昼公演でも全然最善の人にしか届かなかった。残念。いやもうもらっていただけただけでありがとうなんですけどね。 そもそも秋曲何があるっけ。いやそうなのよ、なんかね秋のなんか なんていうの、秋っていう難しいよね、何をもって秋というかみたいな。夏曲はなんか分かりやすいけど秋曲って何みたいな、結構難しかった。そう、あ、それも秋曲って言っていいんだみたいな、結構ありますよね。かまちゃん最初で最後の夏ブロックが、あ、明日ね。そうなるのかな、わかんない。夏ブロックがいつまで続くかわかんないからあれだけど、そうなんです、スイーツ部楽しみにしててください。みゆちゃんにこんなに素敵な景色を見せてもらって本当にありがとうで、いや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 、ちょっと早くスイーツの動画見てほしいわ、それそれそうなの、早くみんなに聞いてほしい、私の思いを聞いてほしい。そう、なんかやっぱりさ、シングルの話、インタビューとかだとやっぱシングルの話が多いから、そう、このどんな曲ですかとか、そういう曲が多いんだけど、スイーツ部の方は曲の話っていうよりかは、なんか私がセンターになる上でのなんか普段の私の姿とか、なんかどうしてセンターになれたと思うじゃないけど、なんかまあそういう感じの話が結構多いかも。私に関する話が多いから、楽曲っていうよりかは、だからこそこうみんなに向けた言葉が結構多く出ました。出ちゃいました。はい、聞いてほしいな。でもそれはお酒飲む前です。朝9時ぐらい朝5時起きで朝9時ぐらいにその話してました。結構真面目な感じ。そう、ビスコーナーにサイン色紙、ええ待って待って待って、ビスのポスターあるからサイン書いてくださいって言われたのに忘れた、私サイン書いてないわ。うわ、怒られる。怒られはしないと思うけど、え、めっちゃ忘れてた。そうじゃん、ちょっとあさって書こう。めっちゃ忘れてた。明日私公園出ないんだったし、なんかこの土日で書いてくださいって言われて、承知いたしましたって書いたけど、私明日公園出ないから、今日しかなかったじゃん。で今日忘れてきたじゃん書くの。すいません、ちょっとしばらくかかりそうです。明日明後日とかには飾られないかな、書いてない。すいません。ごめんなさい。 NST 祭り、あ、そうなの、だからそれもあるから9月結構忙しいんだよね、フェスが多い、ありがたいことですけど。みゆちゃんの努力の話聞くと自分も頑張ろうって思って、そんなことはないんですよ。輪ゴム投げしなかった、普通に投げちゃった、普通に投げちゃう、シュシュね、普
通に投げちゃったら最善だった。最善にしか届かなかった。ね、そう、でもあれよね、今日から公園でも一瞬の花火が流れてましたね。あの別とかカップリングがめっちゃ流れてたのが、そう、一瞬の花火とそのカップリング曲になりました。早くあそこも変えてほしい。 MV 流して、次こそ絶対あの劇場の前のあのモニター、もう私は一生あれを恨んでる。あの別なぜか曲しか流れないしかもジャケ写リカさん単体のあのジャケ写の、次こそ MV 流してお願い、流して、あんなに素敵な MV 絶対に流してほしい。あ、ハロウィンナイト確かに秋曲、まあハロウィンの曲でもハロウィン公演とかねあったらねって考えると、通常公演やんないのかな、どうなんだろう、ね、秋に発売したから秋っぽいわけでもないし。ええー、そうなんですよ。それで言ったらさ、一瞬の花火とかそれこそあ秋曲ってな、夏の終わりイコール秋みたいなでも一瞬の花火はね、なんか季節ブロックとしてっていうよりか普通にちゃんと披露したいよね、公園でね。次の話からグッズ自慢会しよう。あ、お待ちしてます、ぜひぜひ。ありがとうございます。稲刈りの曲とかなかったっけ。ないね。作ってくれる作ってくれたとてちょっと披露はしがたいかもしれない。YouTube で泣いちゃうかもね。ちょっとじゃあ泣かせる演出お願いしとこうかな泣かせる演出。でも昨日のスイーツ部は私泣いたんです。あ、ちょっと違うんだけど自分がちょっとね、あまりにもねできなさすぎてツボに入っちゃって笑い泣きしましたごめんね、感動の涙じゃなくて爆笑しすぎて涙出ちゃった。ちょっとそれも見てほしい。それも多分一周目の方でいやあれどうなってるんだろう、あんま見てほしくないかもだけど体張ったんです、いろんな意味でいろんな意味で体張ったんです。昨日明日行くけどいないんだっけ。はい、私だって公園いないんですよ。いつもいると思われてるでしょ。明日いないんですそうなんですよ。あれなんでジャケ写だったの、え、わかる、あの別でしょ、ほんとそう。 MV 流してって言ったの、今日 MV 流れてたよ。え、ほんとに、ほんと、ついに MV 流した。もうあの素敵な MV は絶対流すべき。嬉しい、流れてた、思い通じてる、嬉しい、よかった、ありがとうございます。だとしたらなんであの別流せなかったのあの別も真ん中に可愛い MV なのに、なんでずっとジャケ写だったんだろう。よかった、でも流してくれて嬉しい、思い通じた。いや、ちょっと爆笑しちゃったんだよ昨日のスイーツ部。涙あり笑いありかもしんないね。涙あり笑いありお酒ありかもしんないね。スイーツどこ行ったでもスイーツもめっちゃ食べたよ。だって昨日すごかった。アイスアイス丼イカ、あ、違う、アイスアイス丼、あ、そう、イカ、アイスアイス、アイスアイス、カニ丼、アイススイーツはアイスしか食べてない昨日。そう、NG 集、 NG 集あるかな。はい、あ、めっちゃある、めっちゃある、5分ぐらい NG 集だけで5分ぐらい作れそうなぐらいあるわ昨日のスイーツうん、私がそのできなすぎてちょっと時間をしてた絶対あれ初めてみみえさんのショールームに来れました。え、
嬉しい、ありがとうございます。ぜひフォローしてください。公演予定見てた、明日いないからお仕事かなと思ってたら、わ、そうなんです、オフなんです。なんかここ最近ずっと公演出てないのが、他のお仕事があるから出れないっていう理由が多かったんですけど、明日はね、そうじゃないんです。そうなんですよ、ラブラの人みんなに見てほしいね。 MV いっぱい見てほしい。アイス以外は酒とつまみ、違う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 、イカも確かに食べたけど、その時はまだお酒飲んでないからその時はまだお酒飲んでないから、そう、そう、めっちゃ絵文字、めっちゃ絵文字だったでしょそう、24時間テレビ関係のお仕事、あ、違うんですよ、今年ね、24時間テレビね、そう、何もなく寂しいね、3期生が初めて3期だけのステージ24時間テレビに行ったらめっちゃ懐かしい。あれもう2年前とかですか。懐かしいね、そう思うとみんなすごい成長したな本当に、東京でお仕事とかだったらワンちゃんカフェ来てくれる。あ、そうなんです。でも明日ももちゃんが11時の台と12時の台、ももちゃんがポップアップカフェの方に行くみたいなので、ぜひお時間合う方そちらにぜひ、はい、妹ね帰ってきました。そうなの、実は台風が来てるじゃないですか、だから帰ってこれないかもみたいな感じだったんですけど、帰ってきました、はい、なので明日は妹に会います。はい、公園ないので私は。ラブラで買い物したら抽選で公園プレゼントとかあればいいのに。いや、わかる、なんかそういうね、もっと一般の方に公園見てもらえる機会があるという。そう、それで言うと今日のガタチューブさんに、あのジョイさんが劇場に来てくださって、で劇場で一瞬の花火をパフォーマンスさせていただいたんですよ。でそれを見ていただいて、で今日ね、あの後ほどその NST さん大好き新潟チャンネルさんの方に一瞬の花火フルのパフォーマンスの動画がアップされるらしいんですけど、今日の放送では1サビ終わりまで流していただいたんですよ。私あれ結構ほんとすごいことだと思ってて、まず新曲をこうテレビを見てくださってる方に聞いていただけるっていうのはすごいいいことだし、劇場のステージってやっぱなんかあの劇場の門の中ってどうなってるんだろうって、劇場に来たことない方にとってはあの中って未知の世界じゃないですか。だからそれをなんかこう劇場のステージで実際にパフォーマンスしてる様子を放送していただけたっていうのがめっちゃいいなって思って、あ、劇場の中ってあんな感じなんだみたいな。で劇場公演をさ、ちょっと想像できるじゃないですか、パフォーマンスだから。今までもなんか劇場でさ、いっぱいいろいろやったことはあったけど、ガタフレとかでもそうやってパフォーマンスしたわけじゃなかったから、劇場内はこんな感じなんだは伝わるけど、実際パフォーマンスしてる様子をこう地上波で流していただくことってあんまなかったから、今までなんかすごいいいチャンスだなと思って、あれ見ていただけたのすごい嬉しかったですね、うん、そう、今後っていうか、もうちょっとするとフルバージョンがアップされるみたいなので、そうで、この前のそれこそリリース日の時ははるかが足を怪我しちゃってて、こうちゃんとしたバージョンではなかったから、そうで、こちらの方は事前に収録をして全員でパフォーマンスをさせていただいてるので、これが本当のこの一瞬の花火の11人のフォーメーションなんだよっていうのが多分見ていただけるんじゃないかなって思います。楽しみ、それもアップされるの。そう、ぜひ楽しみにしててください。
東京でお仕事あるメンバーがカフェ寄ってくるね。今日もれいちゃんが行ってたからそういう感じなのかな。多分私はちょっとこのカフェのオープン期間東京に行く予定はないので、お仕事で、そう、もうだから行くことはないかな、うん、そう。でもお友達とかも行ってくれててすごい嬉しかった。リリカ様のアシスタント面白かった。わかる、めっちゃ面白かった。なんとなんとジョイさん、なんとそう、たまたま昼公演はめっちゃ支度早く終わったから楽屋で見れて、そう、ちょっと丸取りアップはね見れてないんだけど、そう見ました。ガタチューブはすごい面白かった。そう、そのフルバージョン、11人のフルバージョンのがアップされたら振り付けの話とかしようかなもう止めながら何秒のここを見てください、これはこういう振り付けで解説したい黒板に8月21日、あ、でもねそれはその日じゃないですわかる、黒板、え、そうなの、黒板ね、あれね次に公演がある日の朝とかに書いてるから撮影日は8月21日ではないです、はい、そう、すぐに消してるわけじゃないから書きっぱ8月21日以降に撮影した8月21日以降サマーソングセットリスト公演前の日、はい、そう。でもめっちゃ大変、あれ、いや日付で言うとサマーソングセットリストの前日です、23だから、23でした、あの収録日は。え、だから超大変だったの。え、サマーソングだってさ、もうみんなには散々話してるけどさ、そのサマーソングセットリスト公演のさリハ超詰め詰めだったじゃないですか。その中で前日この収録があったから、朝サマーソングセットリストの前日だから一旦レッスン場でリハやって、お昼過ぎにその11人だけ先にレッスン場を出て劇場に移動して、この一瞬の花火メイクして一瞬の花火の撮影して、でその後他のメンバーも劇場に入ってきて、夕方くらいからサマーソングセットリストのリハをずっとやって、で夜に終わって朝次の日の朝サマーソングセットリストの当日みたいな感じだったので、そうだからサマーソングセットリスト公演のリハだけで詰め詰めだったんだけど、そこにそうリリースが重なっちゃってたから、そうなんですよ、実は合間に違うことしてたサマーソング前そう、でも結局サマーソングセットリスト公演でも一瞬の花火披露したから、そうなんです、だからその分その一瞬の花火のリハはやらなくてよかったけど、そう結構だからハードスケジュールでしたね前日。どんな場所かが分かる動画があるとないと、そうだ劇場の中ね放送できたのは結構いいですよね。耳が見上げるジョイさん大きかった、そうなんです、ジョイさんって本当に身長高いと思った、私でも見上げるぐらい背の高い方でした。そうガタチューブの定点、いやどうだかな、ちょっとそれは分からないです。確かにね YouTube にアップされれば関東の皆さんも見ていただけるもんね。でもガタチューブ自体がそう YouTube にアップされるからね、それいいですよね。そうなんです、前日夜遅くまでリハしてたのはそう合間にその一緒の花火の収録が入ってたから、どうしても時間的にね押しちゃって、そうなの。そんな中でナナミとリリカ、あ、そうリリカはいたけどレッスン、ナナミはもう朝からその日いなかった。だから本当にナナミすごい、朝からバンダイでロケしてて、で一緒の花火の収録の時に合流して、夜だからもう夜の劇場での通しリハでナナミは初めて一緒に
できたみたいな感じで、本当に多忙、すごい。早く NCT 劇場に行きたいです。ああ、もうお待ちしてます。ぜひぜひお待ちしてますね。そう、サマーソングセットリストね、公開されたと思ったらなんかちょっと延期になっちゃったみたいで、まだね公開されてないので。そうなの、その話もいっぱいしたい。てか散々したか、散々したわ。サマーソングのセットリスト公演の日の夜3時間も配信したんだった散々喋ってました。あとみんなに見てもらうだけだった。日刊スポーツの写真もガタチューブです。え、そうです、気づいた、そうなの。はい、そうです。その NST さんの一瞬の花火の収録終わった後に日刊スポーツさんの取材があって、その後にサマーソングセットリスト公演のリハでした。その日いろんなことが詰まってた。そうなんですよ。そうだ、ジョイさん190、そうだ、あのリリカのあれも本当面白かったな。新潟駅でジョイさんと同じぐらいの身長の人を探す、あれ超好き面白かったな。ガタチューブね、そう、放送後すぐ YouTube 上がるもんね。分かる？嬉しい。なんか私たちもその土曜日劇場公演とかがあってさ、リアタイできないことが結構多いから、そうだから YouTube でアップされてたらメイクの合間とかで確認できるのでありがたいです。実は私たちもななみんはあの日始発で東京から戻ってきてロケから、いや、そうなんですよ、本当に大変だった、すごいと思う、本当にすごかった、よく生きているなと思っている本当すごい。顔可愛すぎてマジで痩せて、え、嬉しい、ありがとうありがとう。やばい、待って、あと7分しかないじゃん。早い早い早い、あっという間だな。眠そうやな。え、そう、今日さ、なんかさ、いや、ちゃんとやったよちゃん何の話って、え、ちゃんとやった、今日ちゃんとヒレル公演やったんだけどさ、なんか今日全然目が覚めなくて、なんか昼公演もなんかちゃんとやったんだよ、ちゃんとやったんだけどちゃんとやったんだけど、なんかすごいずっと寝起きみたいな状態だったんだよな今日のお昼公演。不思議、なんかふわふわした気持ちのまま気づいたら昼公演終わってた。でもちゃんとやってんだよね、不思議、ちゃんとやってたんだ。そうだから昼公演のあとこの髪の毛にしてもらってる時も私寝てて、普段あんまメイクしてもらってる時寝ることあんまりないんですけど、なんか気づいたら寝てて、お酒残ってたのかな2日分の日本酒が蓄積されてたなんかすごい眠くて、髪の毛夜公演この髪型にしてもらう時も、普段メイクしてもらう時も寝てないんだけど、寝てて歌い忘れてたことなくて、ありますごめんなさい、立ち位置じゃないや、ちょっとめっちゃ久しぶりのポジションだったので歌い忘れてました。それはセカオでしょ、僕たちは叫び続けよう、歌い忘れてることに途中で気づいたんだけど、途中から歌ったのもなんかちょっとなって思って、そのまま歌わずに乗り切っちゃって、本当にごめんなさい夜はちゃんと歌いました、すいません気づいてました自分で途中からでちょっと歌わなかった、本当にごめんなさい、本当にごめんなさい、夜は歌いましたゆる公園の生徒さん髪型の話なかった、いや、そうなのよ、するタイミングちょっとさ逃しちゃってさ、なんでこの人ずっと頭ハートなんだろうみたいな。でも
ス会議の花冠ですごい伏線回収できたからよかった。なんでずっと人の生誕祭なのに頭にハートつけてんだろうってもしかしたら思われてたかもしれないから、いや絶対説明しなきゃだったのにって思ったんだけど、そうだから私その昼公演終わりこの髪型にしてもらう時寝てたから、寝て起きたら頭にハート生えてた気づいたら頭にハート生えてたんだよ。だからこれやっぱメイクさんがやってくれたやつじゃなくて私がなんか寝てたら覚醒して生えたのかもしれない寝てたら覚醒して生えたのかもしれないじゃん。寝て起きたらハート生えてたんだよ。昼公演後に紀伊国屋来ると静かに思ってました。あ、行かなかったね。確かに行かなかった。結構ねたまに公演の合間とか行ったりするけどね、確かに行かなかった。寝てたから行かなかったのかな スタートの位置間違って急いで前に出てきてなかった。あ、セカオおお、一サビのおおでしょ。あ、すごい自覚ある。帰りと私ね、ニセリにいたよね本当にすいません。やっぱみんなにめっちゃバレてる。うとうとしてたのってガタ姉さんのチャットに載ってた写真かな。え、そうだと思う。いやなんかうっすら聞こえてたんよね。なんか寝ぼけててあんま覚えてないけど、ちょっとヘアメイクしてもらいながらさ、こうやって寝てたのよ。したらさ隣でさマリナさんがヘアメイク履いててさ、なんかマリナさんに写真撮られたような撮られてないようなみたいな、あんま記憶ないんですけどでもそれマリナさんのチャットに載ってたんだったら多分それそうです写真撮られてた今日ありがとうございます。こちらこそありがとう。そう、あ、やばい、もう時間だ。気づいたら明日の朝起きたらハート3個になってるかも。そうかもしれない。マリアさんのチャットに載ってたよそうです、それそうです。やばい、ランキング読まなきゃ。ランキング読めます。10歳のお父さんありがとうございます。12位ケイヤさんありがとうございます。11位ツルリンダルマさんありがとうございます。10位ヨッシーさんありがとうございます。9位もヨッシーさんありがとうございます。8位ヒロさんありがとうございます。7位ポン吉さんありがとうございます。6位タカさんありがとうございます。5位ラーマさんありがとうございます。4位アヤメさんありがとうございます。3位タカラさんありがとうございます。2位ダイバーさんありがとうございます。1位ホッシーさんありがとうございます。ありがとう、おやすみみんな、ありがとうございます。ポニシもちょっと小走りじゃなかった。え？え？そうだった？やだyes